今入社何年ぐらいなんですか？4年目です。4年目、はい、働いててここが楽だよにしたいやってどんなとこですか？いやもうやっぱ繁忙期終わっちゃえば、はい、もう一気にそのやる台数も減るんで、ええ、まあ、要はトラックの交換台数ですね。そうですね。やっぱメリハリはある会社だと思ってるんで、じゃあいわゆる閑散期って年間多分7、8ヶ月ありますよね。ですね。その期間はポツポツタイヤ交換して、はい。であとはまあ中の美化だったり、自分たちのその作業やりやすいように環境を作ったりとか、まあ、それで本当に5時半に帰ってるんですか？まあ大体5時半それめっちゃ嬉しくないですか？はい、実際問題。まあそうです、自分の時間作れますもんね。はい。まあ、残業はあんまりないっていうのは、今まで一番辛かったのなんですか？その予約制でやってるんで、えでピットが今トラックで言ったら2つしかないんで、はい、2台しか入れないところにもうすぐやってほしいのがプラスで2台とか、じゃあ予約入ってるのの隙間も埋まって予約外でもちょっとやらないといけない丸一日中交換してるみたいな。ですね。はい。それがギュッとなってるんですよ、年間のちょっとの期間が。ですね。大体2ヶ月だったり、今でも4年目だったらだいぶ慣れてらっしゃると思うんですけど、何年目ぐらいまできつかったですか？まあ、2年目ぐらいまではやっぱりきついとは思います。その時期だけですよね、はい、でも特にそれで先輩が厳しいとかそういうのないですもんね。特にないです。はい、じゃあ居心地めっちゃいいってことじゃないですか？居心地いいです。はい、よかったです。すごいいいですね。まあその繁忙期とかもアルバイトを募集してますんで、ぜひ募集来てください。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい。